どうも、絶対の X ゲームへようこそ。今回は、なんと、新しいゲームを実況することにします。まあ、今まで、マインクラフトや、ワンピース海賊無双、パズドラなど、3つやってきたんですけど、今回は、新しくもう一つゲームを始めたいと思います。まあ、そちらのゲームは、ね、結構最近に発売されたゲームなんですけど、そちらをやっていこうかなって思います。そのソフトは 3DS のソフトなんですけど、僕一応 3DS 持ってるんですよ。親が LL を1台持っていて、弟が普通の 3DS 初代のやつを1台持っていて、まあ、弟が新しいソフト買ったので、そちら実況させてと頼んだら OK をもらったので、今回は実況したいと思います。では、早速やっていこうと思います。まあ、初代の 3DS なんで画面は少し小さいと思うんですが、まあそこは、すいません。まあ、早速やっていこうと思います。ではゲーム実況の画面へゴー。はい、来ました。こちら、星のカービィトリプルデラックスです。こちらね、弟が買っていたんで、ちょっと動画撮らせてって頼んで貸してもらっています。はい。こんな感じですね。ではやっていきたいと思います。まあこれ画面直で撮ってます。こんな感じでね。はい。で、下画面で。このファイル1は弟が使っているので、このファイル2を使ってやっていきたいと思います。ストーリーモードですね。はい、ちょっとこれまたオープニングっぽいものなのでちょっと見ていきたいと思います。はい、ではこんな感じのところなんですけど、じゃあ早速やっていこうと思います。これ僕全くやったことないんですよ。初見プレイですね。ステージ1やっていきたいと思います。あーね、どんな感じかちょっと楽しみですね。カービィはやったことあるんですけど、まあね、この初めてのトリプルデラックス、ウルトラスーパーデラックスっていうやつの DS の頃はやったことあるんですけどね。まあ大体の操作は多分わかります。こんな感じでね、まあ直で撮ってるね、画質も汚いし多分ね、揺れたりするんでちょっとすいませんですけど、まあぜひぜひ見てください。まあこれ DS はこの 3DS なんで、初代の画面小さいんでね、ちょっとやりにくいですね。LL も親が持ってるんですけど、まあ今親が使っているっていうか持ってっているので、まあね、使えませんので、これですってハックということですね。はい、これも当てろということですかね。なんか 3D だから立体的ですね。なんかこれはどうすればいいのか、上から、あ、下ですね。これでいけるということですね。はい、でこれもいける。はいはい、これ吸えるよね。おい、来ました、ソウルだよね。これおっと倒してみます。お、倒せました。お、ビームやってみます。お、すごいの出せましたね。こんな感じでね。おっと、奥に行きましたね。奥です。ちょっと声小さかったかもしれません、今まで。はい、1アップ。ちょっと今体調がね、あまり良くないんで、まあ、途中で咳が出てしまう時があるかもしれません。おう、まあまあ強いですね。面白いですね、久しぶりにカービィやってみて。ちょっと画角を広げますね。ちょっとファイヤー。カメラの設定をちょっと変えます。ちょっと引きますね。はい、こんな感じにします。画面全体が映るようにします。ちょっとね、黒い枠が気になると思うんですけど、まあそちらすいません、直で撮ってるんでね。はい、じゃあね、今回は30分ぐらいやろうかなと思ってます。カービィはね、なんかパート1とかやるつもりなんですけど、ちょっとピントがあってね。まあとりあえず時間で決めていこう。決めてきます。ちょっと言えなかったんですけど、カービィは何まで行ったらとかそういうのじゃなくて、まあ、時間で区切っていきます。ワンピースはね、海賊無双2は第1章の第1話が終わったら終わりっていう風にしてるんですけど、まあこれからはね、このカービィは時間で決めていきたいと思います。なんでね、
その大体の時間の時に最後のステージにしたいと思います。それをだから例えば30分を第2ステージで超えてしまったらその第2ステージでやめたいと思います。はい、入ります。はい、ちょっと顔ついそうでしたね。今ちょっと映っちゃってたかな。おっと、なんか来ましたね。何ですかね。おっ、なんかすごい、なんかカービィがすごい虹色になりました。何ですかねこれ。これで末ってことですかね。おっ、すごい、こんなに強いんですかね。カービィ進化しましたね。カービィやばい、欲張りですね。これめっちゃ木でっかいのに丸飲みしましたよ。ビッグバンだそうです。これで戦ってみたいね。敵吸ってみたいです。これでサンストーンを手に入れた。太陽のパワーが詰まっている。探して集めて母性の道を切り開こう。はあはあ、ちょっとよくわかんないですけど、これでボスっていうか普通のキャラと戦ってみたいですね。はい、おえ、これできますよね、多分。うおー、すごい、これ。あ、これは自然と飲み込んじゃう感じですね。何もしてないです。けど、飲み込みます、自然と。すごいな、これ。面白い。ビッグバン面白い。ビッグバンは面白いね、これ。おっと、何これ。おっと、あーね。B と、これね。なんか、ブロック持ってこいみたいな感じですかね。お、そういうことか。これでブロックを持ってこいっていうことですね。よしよし、OK。これで、こちらに、持ってきて、あ、コンプリートということで、なんかゲットしました。はい。まあ、よかったです。とりあえず、コンプリートしました。1の1。まあ、多分簡単だと思うんですけど。お、ちょっと、当たっちゃいました。あれ、吸いたかったね、一気に。これが、本当に。あ、これ、反動で倒すみたいな感じですかね。まだダメか。あ、いけるか。まだ、どんだけやればいいんですかね、これ。行くか。なかなか来ない。お、これですよね、多分。来ました。橋になりました。じゃあね、早速、どんどん行きたいと思います。今、10分ぐらいかな。9分、そんぐらい撮ってます。ゲームだけで。はい。あれ、なんかボスっぽいやつ来ましたね。では、やっていきます。これで吸えるのかな？で、来た時に出す。そういうことですね。あ、これ余裕かもしれない。なんか、騙しみたいなやつでしたね。騙されましたよ。次も多分来るかな。はい、来ました。こんな変な看板みたいになるみたい。よっしゃー、倒しました。青くなりましたね。なんか違うやつかな、こいつは。はい、上から来ました。あ、やばい、早く投げすぎちゃいました。おお、間違えました。よし、ちゃんと持って、よしよし、あーっとー、危なかったですね。あっと、吸えませんでした。よし、いけ、よっしゃー、倒しました。これ死んだかな。刺さりましたね。お、これはもう多分ゴールですね。はい、やっとクリアしました。1の1。10分ぐらいかかりましたね。はい、終わりました。はい、なんか、ゴールゲームだそうです。あー、これ満タンのところにいるみたいな感じですかね。うわ、一番最悪のところでした。うわー、今のめっちゃ下手でしたね。
あとちょっと早ければ、もう満タン近かったんですけどね。まあ、しょうがないです。スーパーデラックス、プラズマウィスプ、キーホルダー、プラズマウィスプを手に入れた。まあ、ね、いろいろなんか集めれるような要素があるんでしょうね、多分。まあ、これから少しずつ集めていこうと思います。はい。じゃあ、1の2やっていきたいと思います。はい。はい、では早速やっていきまーす。1の2です。はい、これで奥に行きます。では、さらに奥がありますね。いろいろ、ずっと奥に行ってます。はい、シュー。オッケー。すいません。咳がね、体調が悪いんで、咳が出てしまいます。はい、ちょっとピントが合ってなかったんですけど、顔映りそうですね、このステージ下に行くというわけですね。ちょピントが合わない。よし、これいいか。はい、この星は何か意味あるんですかね。あ、星はこの下ですね、下のところ。このね、星63とカービィ残り8っていうやつですね。まあ多分マリオみたいに100枚集めたらなんか1アップみたいな感じですかね。多分そうだと思います。はい、こっち行ってみましょう。はい、星がありました。はい、こうやってゲーム実況やってるとね、下画面全然見ないんですよね。上画面だけ撮ってると。まあそんな感じでやっていきたいと思います。はい、なんかやってますね。ああ、今、なんかついてたの見てなかったです。これを回転させる？あ、こういうことですね。ちょっとこうやって回転させなきゃいけません。ちょっと見にくくてすいませんでした。はい、全回復。かな。はい。ではね、どんどんやっていきます。ここもなんもないかな。まあいいや、とりあえず。手前に来ました。これ結局また戻るのかな。なんか大砲があります。あ、なんか手に入れました。これはやっぱ壊せないやつですね。大砲はお決まりです。うわ、当たっちゃいました。はい、もうなんか宝箱ありますよ、宝箱。え、これ取れないの。取りたいんだけど、これはどうすればいいのかな。これどうやっていけばいいの。あ、この大砲ぶつけろみたいな感じですかね。おっと、今まあ吸えるわけないですよね。ここに打ってくれるのかな。さあ、ちょっとすいません、ここは早送りするかもしれません。もういいです、ちょっと宝箱諦めます。すいません、こんなところで時間ね、食ってちゃもったいないんでね。あ、これ敵なんですか。なんですかね、これ。こんなんあったんですね。なんだこれ。初めて見ました。ベルっていう能力ですね。すごい、シンプルです。はい、開きました。ではね、やっていきます。どんどん進んでいきます。まあ今16分ぐらいなんでね。やっぱね、30分もやめましょうかね。20分ぐらいにしましょうかね。ワンピース海賊メソッドと同じぐらいで。はい、どっちがいいかな、これは。相手こっちですね。あ、いいわ、そういうことか。こう向けて、バン。
こういうことか。そういうことか。まあ、一応どっち、左行けばまあどっちにも行けるってことですよね。はい。こっち行ってます。なんかね、あるんで。はい、手に入れました。これサンストーンってやつかな。はい。これちょっと傾けるのがあるんで、危ない危ない。これ無敵のやつです。でね、よし、これで一緒に敵を倒して、バーン、よし。もうそろそろステージクリアかな。まあ、もうなんかすごいね。面白い、このベル。もしも取っておきましょう。面白い、これ、本当に。最近ね、ワンピース海賊無双もあんまやってないんですよね。まあ、ゲーム実況の方も全然やってないんですけど、メインでもうあれやってるんですよ。あれは本当は初見プレイじゃないんですよ。本当はっていうか、最初から言ってるんですけど、うん。まあね、ちょっと最近友達と少し通信やりました。まあそんな程度でやってます。はい、なんか花が咲きました。この上になんか星ですね。星が置いてあります。あれ、なんか取りました。何ですかね。あ、これ鍵か。ここで開けろみたいなことですよね。多分。うん、ジャンプが難しい。よし。これサンストーンですよね。ゲットしました。よし。あれ、サンストーンはこちらですね。これ。三つあります。このステージ。さっきは二つだったのに三つあります。ちょっと難しいですね、ここのステージ。まあ多分余裕だと思います。お、なんか面白い。音がなんかどんどん変わってきますね。お、壊せる。トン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 みたいな感じで。よし、ちょっと、他ないかな。まあいいか。すいません、ほんとやり方下手なんですけど、なんかいい方法あったら教えてください。はいはい、ではね、ほんとにいい方法ないですかね。画面キャプチャーする。あ、なんかいますね。誰ですかね、これ。これ多分友達の通信した人かな。すれ違い通信で良いアイテムに変わる。まあ多分よくわかんないですけど、弟がすれ違った人ですね、多分。で、これで炎をソロ、ソロでいきます。あ、これボスですよね、多分。ミスターフロスティ。おっと、なんか来た。やばいやばいやばい。やばいな。ちょっと難しい。立体感がある感じですね。戦いも。おっと、危ない、うん。バカですね、こいつ。自分でぶつかって、攻撃されやすくなりました。はい、ソフトクリーム。やばい、体力がやばいですね。あれ、サンストーンが1個ないです。おう、あれ、これじゃないか。サンストーンが1個ない。うわ、取り逃しましたよ。これゴールですよね、絶対。ああ、一個取れませんでした。残念です。うわー、また。うわ、ダメだ。さっきより1上がった。どうしましょうね。あと9分ぐらいでやめたいと思うんですけど、まあ、最後の1ステージやっていこうと思います。じゃあ。カブーっていうキーホルダーですね。はい。コロロン。あとは、ブルームハッター。やつですね。お、レアです。ダイナブレイド、これ知ってますよ。僕やったことありますよ、このボス。はい、じゃあね、あと1ステージ。はい、ステージ3が出ました。はい、あと1個なかったですね。まあこれはまた後でやるとして、今度はね、ちゃんと、やっぱもう一回やります。ここ早送りでやりたいと思います。多分ね、もうこれやめます。ステージ3、次アップします。次ね、次の動画にします。
すいません、ステージには早送りでやりたいと思います。いい、このステージには早送りでパーティー、そしてこの3スターが3ストーンかストーンがゲットできるくらいのところで、まあちょっとゆっくり普通に再生して、まあ大体30分ぐらいにしたいと思います。すいませんね、ほんと見たかった人すいません。では飛ばしていきます。あまり攻略サイトとか見たくないんでね、まあコメントとかに来ちゃったのは知らないんですけど、まあとりあえずなるべく、ね、攻略サイトは見ないようにします。自分で探すようにします。まあどうしても無理な場合は、まあその時はその時考えていくと思うんですけど、はい、来ました。このお風呂、お風呂のところです。お風呂じゃない、水、こういう感じで消化していくわけですよ。傾けます。本体を傾けないといけないね。はい、ないですね、全然。はい、難しいなこれ。やっぱさっきの宝箱だよねこれ、どう考えても。そうだ、さっきの宝箱だよ。うわ、どうやればいいかな。この宝箱だ、絶対ここら辺やったら割れるかな。どうやってやればいいのかな。あ、これ壊れるじゃん普通に。なんだよ。はい、来ました、ゲットしました。はい、これゲットしました、コンプリート来ました。これ大砲じゃなかったね。何、大砲で壊そうとしてたんですかね僕は。すいません、間違えましたよ。もうこれはどんどん進んできます。先もうね、3層はこの感じで3つゲットできたんで、まあもうあとクリアするのみですよ。あれ、うわ、これはさっきの鍵ですね。鍵のところ、鍵、あ、これじゃなかったか、鍵じゃなかったですね。さっきのボタンを押さなきゃいけなかったってことですね。あまり気にせず押してたんで気づいてませんでした。はい、これもこっちですね。一応絞りは取っておきます。すいません、ちょっとこれ見て酔っちゃう方とかいるんですか、申し訳ないんですけど、そうしていたら、すいません。おっと、ダメだ、 CD ってキャプチャーする方法とかあるんですかね。ビーターとかね、ビーターとしかないはずなんですけど、 CD とあんま調べてないんでわかんないです。まあ、とりあえずやってきます。もうすぐリボールです。まあここら辺、ね、早送りだと思うんですけど、まあとりあえずやってきます。はい、よし、来ました。はい、来ました、誰か、また来ました、違う人ですね。これ使えってことですね。ここの下のやつが1個あったらここに溜めれませんということで、じゃあね、もう一回ソードなんですけど、ソードいきます。はい、やってきました。あとはこれクリアするのみなんで倒して終わりたいと思います。もういいです、これを入っちゃいます。あと腰、これさえあればもう勝ちです。はい、しました。こいつ乗せて相手になりました。おお、凍りました。おお、よし、あとはこのゴール、なんだっけ、ゴールゲームか、ゴールゲーム、これが問題。はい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 、はい、来ましたー、マックス来ました、ナンバーワン来ましたよ。これが本当の実力です。まだ1回しかなってないですけどね、これからなるべくここに行きたいですね。あ、この数に応じてなんかいろいろもらえるっていうわけですね。はい、キーホルダー、ブロントバード、バート、バートだと、プッポン、プッポン、あとはアニマルカービィ、カービィですね。はい、こんな感じです。はい、この3スター全部3つ集まりましたね。はい、よかったです。で、ここの2つと3つで合計5つ。次はこのステージ3からやりたいと思います。という感じでね、新しく始めた星のカービィトリプルデラックスなんですけど、まあこれからやっていきたいと思います。まあね、これでゲームのチャンネル ZNX ゲームズなんですけど、 ZNX ゲームズでマインクラフト、ワンピース海賊無双2、あと星のカービィトリプルデラックスかな、忘れたんですけど、トリプルデラックスの3つがメインになりました。ということでね、ちょっと動画の更新が遅いと思うんですけど、まあこれからもゆっくりゆっくりね、まあマイペースに更新していくので、まだ ZNX ゲームズにチャンネル登録していない方はぜひぜひチャンネル登録よろしくお願いします。ではまた星のカービィトリプルリラックスの実況で会いましょう。ではさよなら。